皆さんは子供にどんな名前をつけたいですか？子供がいる人はどんな思いを込めてその名前をつけましたか？キラキラネームも珍しくなくなった2014年、子供の名前をめぐってとあるスレッドが立てられました。名前が原因でどのような修羅場になったのか、一体その名前とは、イッチが語り始めた衝撃の内容と、その衝撃の結末とは？まあ聞いてくれよ。スペックは、俺32歳、167センチ、64キロ、息子7歳、小2。気候ではないか。人いなそうだが、書き溜めたから投下するぜ。先日、家に帰り夕食をとっていると息子がいきなり泣き始めた。口数少ないなーって思ってたけど、喋ってるといきなり目に涙を溜め込んで、泣き出したから、腐ったもんでも当たったかと思ってびっくりした。理由を聞くと自分の名前のせいで友達にいじめられた。学校でもすごくバカにされ、こんな名前を付けられて悲しい。すごくショックだった。もともと、俺は丸太郎とか丸一郎とか昔ながらの名前を付けようと思ってたが、妻に昔ながらの名前だといじめられるかもしれない。もう少し今風の名前を付けてあげたい。と相談され、二人でどんな子に育ってほしいか、話し合い、漢字の意味、画数なども調べ、素敵な名前を付けてあげられたと満足していたからだ。名前は人生で多く口にされ耳に入ってくる言葉で、言霊の力を信じている俺からすると人生で一番考えたことだから、なおさらショックだった。真剣に考えた名前が原因でいじめに発展してショックを隠せない一致。さらに話を続ける。それで、詳しく聞くと、複数の友達ではなく、A 君という一人の友達に言われている様子で A 君は普段よく遊んでいたが、最近名前を聞かなかったのはこれのせいかと気づいた。学校で突然、お前の名前って変やな。おつむみたいやん、言ったな。と小学生特有の悪口を言われ、仲の良かった A 君に言われたことと、自分の名前をバカにされ反論できずにいる自分に悔しくてその場で泣いてしまい、それから話しかけても無視され、通り過ぎざまに、くせえ、とまで言われていた。名前の悪口とか小学生特有のよく見かけるいじりだと思うが、無視や通り過ぎように陰口を言うという卑怯な手段を取ることに対して、お父さんは腹が立った。が、息子には改めて、名前の由来、どんな思いでつけたか、そんな辛いことがあったならすぐに相談しろと伝えた。すぐにお父さんが出ていくのも成長につながらないかと思い、息子にもう一度立ち向かわせようと思っていると。話して、すっきりした。明日、もう一度 A 君に話してみる。と自発的に言い、俺は泣きそうになった。その晩は一緒に風呂に入り、二人でくっついてサッカーを見た。翌日、家に帰ると子供が泣いている。解決せずかと思い話を聞いてやると。お前の名前にそんな意味あるなんてそんなん嘘に決まってるやん、こんずかといて。うんこくさくなる。もうお前とは友達をやめる絶好や。と叫ばれたらしい。息子も必死に泣きながら反論したみたいだが、結果は変わらなかった様子。おむつっぽい今風の名前ってなんだ。ムーニーマンくんか。勇気を持って A 君と向き合った一致の息子だったが、溝はさらに深まるばかり。そして新たに明かされた、おむつのような名前とは。人の名前をバカにする時点で A 君カスだけどな。ちゃんとした名前なら。子供の名前は、明日を紡ぐって意味から、アキラ棒でアツム。そこまでドキュンネームじゃないと思いたい。アツム、アツム。なんか発音しにくい名前だな。3つ数えたらアホになりそう。アツム読めないけど意味はわかるし、いわゆるドキュンネームではないな。もうそんな友達付き合わなくても良いんじゃないかと思い伝えると。いやや、友達はいっぱい欲しいし、A 君は良いやつやねん。お父さんに言われてもっと自分の名前を好きになったんや。このままやったら嫌や。と言われ、お父さんは涙が出たよ。子供同士だと話が堂々巡りしそうなので、お父さんに A 君と話をさせてほしいと聞いてみた。当初息子は、作ったみたいで嫌だ。と言っていたが、叱るつもりはないこと。お前の名前を真剣に考えてつけてあげたことを A 君に伝えたい。息子はしぶしぶ応じてくれた。普通の名前だな。中学校上がる頃には特に何も言われなくなるだろうし、今ですらその A 君だけしか文句言ってないんだから放っておいて大丈夫だろう。過保護かな、俺は家に行ってしまったんだ。名付けに熱い思いを持つイッチ。ついに相手の家まで突撃してしまった。場面は A 君の自宅へと移る。突然、伺うのも失礼だと思い電話してから訪問することに。女性の方が電話に出られ、同学年の息子の父親で、息子と意見の違いがあって喧嘩になっていること、仲直りしようと思ったが、できなかったことを相談され、誤解を解きたいことを伝えると、お父さんも来るんですか？と懸念な声を出されたが、都合が良いのが今日ということで晩ご飯を食べたら来てくれても良いとのことだった。夕食後、車で15分ほど走り、A 君の団地に到着。階段を上り、インターホンを鳴らすとケバメな若い女性が出てきた。夜に伺った悲鳴を浴び、息子さんと少し話をさせてほしいと話した。なんでなん、うちの子供がなんかしたん。
名前をからかわれて、俺が真剣に考えてつけた名前だということ、息子は仲直りしたがっているんで、話をさせてほしいと伝えると。珍しいし読みづらくはあるが、なんらおかしくはない。この場合親が口を挟むのは間違い。きっと俺と息子に聞こえるようにしたうちし。ロミオロミオはよこいって言ってるやろ。と A 君の名前を口にした。俺はびっくりしたのと舌打ちした理由がわかった。本当にこういう名前をつける親がいると思ってなかったからだ。同時に、息子がされたことも仕方がないと思ってしまった。A 君は自分の名前が最先端を言っており、俺の息子の名前はかっこ悪く見えてるんだろうなぁと思ってしまった。ロミオ、テラヒゲキ。ロミオ、衝撃の名前にすれば一気に騒然となる。日本人離れした名前に加え、2チャンネルではしつこい男の代名詞ロミオ。一致の子供よりも、A 君の名前がキラキラネームであった事実が発覚。ロミオの反応はいかに。何しに来たん？仲直りしたい。なんでなんギアやわ。そんな変な名前のやつと友達になりたくない。今日、息子から聞いたと思うけど、息子の名前もロミオ君のお母さんと一緒で俺が一生懸命考えてつけた名前やで。せやから、名前で悪口を言うのはやめたってほしいねんと諭すと。そんなん、わかってるわ。と号泣。びっくりする俺と息子。あんた、うちのロミオに何してんねんロミオ、大丈夫か？いやいやロミオなんて名前やねん。息子くんはお父さんいい名前をつけてもらってる。意味もある名前やのに、僕だけなんて外人みたいな名前なん。そんなんせこいわ。と大声で泣き出した。ロミオくんは将来シェイクスピアを呼んでまた泣くんだな。何言ってんのよ。私だって、一生懸命男前に育つように思ってロミオってつけたんや。自分の名前が嫌やって親にどんな文句言ってんねん。あんた、この子の名前古臭いって言ってたんやないの。前に聞いた時に、かっこいい名前やからって言ってたやんか嘘つかんといてよ。A 母は顔を真っ赤にし右手を振り上げ、ビンタの一撃。ロミオ大号泣。お母さんが手を出す場面じゃないでしょう。悔しかったから意地悪してたんやな。と泣いてるロミオくんに問いかけるとうぐっうぐっと言いながら、首をうなずかせた。あんたらのせいでなんで私が恥をかかなあかんのよ。あんたの名前の方が古臭くてダサいじゃないの。名前にかっこよいはあってもダサいはないですよ。みんな良い人生を送ってほしいと名前を一生懸命考えてつけた名前です。あなたも親ならわかるでしょう。と、こちらも感情が高ぶり涙声で話した。ジュリエットまだ、もう良いはもう5回も解けたし、十分やろ出て行って。玄関に置いてあった僕のカバンを玄関に投げつけ、帰るよう促された。今まで声も荒げなかった俺だが、さすがにカチンと来て怒鳴ってやろうかと思ったら息子が、A 君、明日一緒に遊ぼうな。と握手を求めた。俺、父親だけど、びっくりしたよ。小2なのにというか小2だからなのか。うぐっ、今までごめんな。と泣きながら謝った。明日からも仲良くしたってなとだけ、息子を促し帰宅した。なんか誰も得しないね。読めない名前は総じてドキュンだと思う。おつむが弱いとかネタにされそうだな。ロミオくんは素直な子で、自分の名前に恥を感じていたんだろう。名前でネジが飛んでる子だと思ったが、ロミオくんは自分が悪いことをしていると分かって、いながらも、子供らしく意地を張ってたんだろう。本当にこの件で、名前って難しいって思った。今から子供できる予定のやつ、ドキュンネームは子供もかわいそうだから気をつけてやろうぜ。ちなみに息子とロミオくんは、次の日に一緒に遊んだ様子で、我が家に遊び来たと仲直りできた様子。めでたしめでたし。これもシェイクスピアの呪い。お父さんが出てきて殴り合いとか兜合わせとかにならなくて、すまん。どんな感じ？ロミオだったと思う。ロミオに兄弟や姉妹がいてほしい。兄弟なしの二人暮らしみたいだな。ロミオくんの将来が気遣われるが、一致の息子とは仲直りができて何よりだ。事件も解決し、このまま平穏に幕を閉じるかと思われた時、衝撃の結末が投下される。つい、書き込んでしまった。これといって面白い場面はない。からまとめには乗らないと、思いましたが、猛省いたします。ぶっちゃけあんたより息子さんのがずっとできてるよ。自分のことを褒めてほしいあんたと友達ととにかく仲良くなろうとしてる息子じゃ雲泥の差だわ。息子大切にしろよ、いい名前なんだから。いい名前って嬉しいわ。ありがとう。子供ができたらこの名前をつけてやりたい。すごく常識人で感動した。子供できたらってなんだよネタかよ。斜め。よかった。ロミオなんて痛い名前の子なんていなかったんだね。いなかったんだよね。鮮やかな釣り宣言、和やかなムードでスレは幕を閉じた。今回のお話は釣りだったが、実際にキラキラネームで悩んでいる子供も多いだろう。これから子供の名付けをする人たちは、一度自分自身がその名前になったことを想像してほしい。親のエゴで涙する子供が減ることを祈るばかりだ。最後までご視聴いただきありがとうございます。釣りとはいえ、子供の名前について考えさせられたお話はいかがでしたか？
ぜひ感想をコメントに書いてほしいです。この動画が気に入っていただけましたら高評価とチャンネル登録をお願いいたします。